美善剧场《花子与安妮》，学期即将结束，大家都在讨论毕业后的计划。花子和莲子也正在为彼此的未来雀跃期待着。蓮様の欲しいものは、恋の歌をたくさん作るの。百蓮、これからは女も自分の才能を伸ばして、男の人や権力に寄りかからずに自分の足で歩いていける時代が来ると思うの。但命运的齿轮却在不知情的情况下开始转动。お兄様は私をお金で売るおつもりですか？うちにはもう財産は残っていない。この縁談を受けて葉山の家を救ってくれ。为了拯救家里经济状况，莲子被迫相亲出嫁。25歳も年上の石炭王ですって。蓮様の嘘つき。自分は操り人形じゃないって蓮様言ってたじゃないですか。蓮様が夢を諦めてしまうのは私どうしても嫌なんです。いい加減にしてくださらない。他们的友情会因此受到影响吗？周一至周五晚间九点，美善剧场《花子与安妮》。